セサミ持ってきたから入れるね。ちょっとちっちゃくするからちょっと待って。待ってね。こことこことちょっと難しくしてもいい？こことここ入れたっけ？じゃあここにする。はい、どうぞ頑張れ。その下あるよ。ひっくり返っちゃったね。それ出さないと。そう。どんな格好？その白いのどかさないと見る。その下にあるの。そういいんじゃない？取れた。イエーイ、got one。おめでとう。1個取れたね。おいしい？ね、おいしいね。もういいの？まだあるよ。ミリタン。ちょっとぶつかんないで。まだあるよ、ミリ。ほら、おいで。こっちおいで。これに、じゃあ。ほら、おいで、まだ入ってんのよ。ほら、匂ってごらん。もう飽きちゃった。やる？持ち帰っちゃったの？でもまだあるよ。もう頑張れない。でもほら、ここ。じゃあこれ取ってあげる。ほら、これ取ったらさ。あとはここかな？ここじゃないな。ここに。ほら、今いく。ここにあれ。取れた。イエーイ、2個目。やったじゃん。まだあるよ。そこにある？そこはないと思うよ。そこにもないよ。
あともう2個ぐらいあるんじゃないかな。もう1個か。見つけれるかな。お、匂ってるね。それだね。その蓋開けれる？あ、取れた。You did it! ミリミリできたね。もうないと思うよ。Good girl! 頑張ったね。よく頑張りました。